はい、じゃあ始まりました。ハイチのダラダラジオ第218回でございます。今回テーマがとあるデータと知事との思い出というテーマですね。で、あと今週の予定と、手紙リクエストについてですね、まあ、ちょっと業務連絡的なとこになるんですが、まあ、よかったら最後までねお付き合いください。で、まずは謝罪ですよね。一日ずれ込みました。今週日曜にね、取れなくって、間に合わなくてですね、そう、ちょっと月曜になってしまったんですけど、申し訳ないです。はい。で、本編行きましょう。で、まぁ、今回は勉強の話では特にないんですけど、ですね、この前、新聞か、なんだっけ、無料ペーパーじゃない、なんつうんだっけ、なんかあるじゃん、無料でもらえるやつのね、どっちで見たか忘れてしまったんですけど、なんか、幼児教育の教授かなんかか、なんか先生かなんかのコラムが載っててね、たまたま目について読んでたんですけど、で、その中に、これね、男の子、まあね、男性はね、ちょっと過去の自分を振り返った時にあるなって思うかもしんないけど、多分女の子は理解しにくいところで、ちっちゃい時ってさ、男の子ってすごいチャンバラみたいな、戦ったりするのが好きなの。で、それがさ、友達同士で、いやーみたいな、いやーみたいな戦ったりすることもあるんだけど、なんか一人で見えない敵と戦ってるみたいな、そう、全然こう大人からすると何一人やってんだろうって感じなんだけど、まあ、本人さ、なんとかみたいな技を言ってたりとかすることって結構あるので、俺もすごいあった、それがすごくわかる、その時期のね。で、それについて話書いてあって、で、なんかそれはね、まあ、その教授の、まあ、教授だったかな、先生から言うと、男の子からしたら本当に見えてるんだ、敵と本当に戦って、まあ、わかんない。ヒーローのつもりだったら、なんだろう、地球を守ってるみたいな。本当にその気分っていうか、それをなりきってやってるらしいのね。で、ただ、女性はあんまりその、脳の仕組みなのかな、そこの方がわからないらしくって、だからママからすると、何やってんの、まったく、みたいな。になってしまうんだけど、そこを、例えば、じゃあ、なんとかくん、まあね、その男の子ね、なんとかくん、戦ってくれてるの、ありがとう、守ってくれて、とか。ね、ママ守ってくれてありがとうとかって言ってあげるだけで、すごいその子にとってはプラスの言葉がけになるみたいなことが書いてあったの。で、まあ、なんでかっていうと、その、男の子からすると、まあ、大真面目なわけだよ。ふざけてるわけじゃないからね。でも、お母さんとかから、全くもうって言われてしまうと、そこにまず一個溝ができて、距離が感じてしまうと。で、あと、その、お母さんがそういう風に入ってきてくれる、なんか、ありがとうって言ってすると、自分の思ってる世界の中にお母さんが寄り添ってくれてるっていう安心感が出るらしくって、その一言を言うだけでも、日常的にね、すごくこう親子関係がうまくいくみたいな記事が書いてあってさ、ああ参考にしようって、まあ、自分も子育てしてる身だからって思ったの。で、それをね、読んだ時に、なぜかね、ふと自分が、の父親とのなんか思い出を、母親じゃなくてね、父親との思い出をちょっと振り返ってて、自分が。で、それを少し話そうかなと思います。で、まあ、それプラス、自分の祖父の相談ってさ、いじめの相談とかもあるんだけど、結構ね、親御さんからの、まあ、本当に物理的な暴力もあるけど、言葉の暴力とかっていうのに悩んでる子とかも結構いたりとか、まあ、親子関係に悩んでる子とかも結構いたりするので、まあ、ちょっと話そうかなと思っております。ごめんね、前置き長くなっちゃったんだけど。で、まあ、多分前にも少し話したかもしれないんだけど、うちの父親ね、まあ俺おとんって呼んでしまってるけど、うちのおとんはですね、めちゃくちゃ仕事人間で、本当に忙しかったと思う、今思えば。で、もともとって、今も俺群馬に住んでるけど、今、もともと育ったとこは違うとこの群馬なのね。生まれは福岡なんだけど、ちょ転勤族だったんで、父親が。で、こう転勤して、まあ群馬に、小学校に入る前に、直前にね、引っ越してきて、で、まあ小学校からずっと群馬に住んでるんですけど、まあ、で、うちのおとんは、朝のだいたい6時過ぎ、本当始発ではないけど、6時ぐらいの電車で仕事に行く。東京の都内まで行ってたんで、群馬から。で、帰ってくるのはほぼ終電。早くて10時半とか。で、うちまあ、田舎なんで終電も早かったんだけど、で、終電が11時54分とかだった気がするんだよね、深夜の。で、帰ってくることがほとんどだったりとか、で、やっぱりまあ飲み会とか付き合いもあるから、その、近くまで迎え来れなく、帰って来れなくって、母親が、なんか車でね、40分かけてちょっと遠くの駅、終電がちょっともっと遅く行ける線路の方の駅に迎え行ったりとか、いうのがしょっちゅうだったの。で、土日もゴルフの接待ばっかり行ってたし、顔合わせないみたいな。で、うちはですね、中学入ったら違ったかな、小学校卒業するまでは絶対9時寝るっていうルールの家だったの、俺。だから夜更かししたことほとんどなかったし、
小学校の時に友達のドラマの話とか入れたこと一回もないのね。ドラマって大体9時以降でしょ。ドラマ見たこと多分ほとんど一個もないかな、多分小学校の時は。そう、9時には絶対寝るっていう家だったから、そうで、まあ顔合わせないと。で、朝も6時には起きてたんだけど、まだむにゃむにゃって起きようと思って起きた時には行ってきますみたいな感じの父親だったのね。で、まあ一緒に遊ぶこともないし、キャッチボールしたことなんて一回もないし、多分ないよな、多分ほとんどないと思うんだけど。で、まあそんなね、父親と、まあ接点が少なかったわけですよ。でも、まあいい親父なんだよ。いい親父でしたよ。いい父親なんですけど、まあ仕事がメインだったと。で、まあそんな父親との思い出がね、まあいっぱいあるんだけど、その中でも二つ今、感謝してるというか、ありがたいなと思ってることが特にあって、一個は、毎年キャンプに必ず連れてってくれてたの。うちの父親は。で、俺妹が障害者なんで、二人兄弟なんだけど、障害者で知的障害と、発達障害がある、結構重い障害の子だから、その妹がいるんだけど、そのキャンプに連れてくれて、いろんな、その行った時にはね、いろんな遊び、一緒になんか、ね、そのアウトドアの遊びをしたりとかしてたから、それはすごく感謝してる。俺は多分あれの経験は、今になんかすごいこういう、なんだろう、経験値を重ねたというわけじゃないんだけど、ああいうことをさせてくれたから、見えてる視野というか経験ってもあると思ってて、ちょっとうまく言えないんだけど、でもそれはすごく感謝してる。妹がいて大変だったと思うから、外に連れ出すのはね。で、もう一個がね、うちの父親と母親ってほとんどゲームをしないの。俺はゲームすごい好きですけど、ただ、おとんはね、車がすごい好きなのね。まあ、おかんも好きなんだけど、うちの。で、グランツーリスモっていうゲームを多分知ってる方はいると思うんだよ。今でもあるから。で、それの一番最初がプレイステーション1。今4まで出てるけどね。俺の当時1だからまだ。で、買ってたの俺が。グランツーリスモ欲しいなと思って買ったの。買ってもらって。で、やってたら、おとんがたまたま見てそれを。まあ、そう、面白そうじゃんって言って、その週末ね、たまにこう家にいた時に、結構一緒にやってくれてたの。で、あとは、自分が9時に寝てしまうんだけど、多分中学入っても結構早寝で、多分中学だったよな、あれはな。そう、寝てしまって、夜遅くに帰ってきて、朝早く仕事行かなきゃいけないのに、夜に1時間2時間自分一人でやってるみたいな。で、よくやってたのは、その、レースをいっぱいしてお金を稼ぐと、部品を買わなきゃいけないから、車の。で、自分がめっちゃ稼いだのに、翌日起動したらお金がめっちゃ減ってるみたいな。おいみたいな。勝手に使ったっしょみたいな。ことをやってたんだけど、俺はすごいそれが嬉しくって、当時一緒にゲームをしてくれる、一緒に同じ話題でおとんが話をしてくれるっていうのが、あのね、嬉しかった気持ちは今でも忘れないし、あとはおかんもゲームを全然しないんだけど、あのファイナルファンタジーっていうねシリーズがあってね、まあ、自分も何個かこうやってきたんですけど、でファイナルファンタジー10っていう、まあ、10ね10っていうのがすごい昔にあった、それ高校だったかな、大学忘れちゃったけど、でそれをすごいやってたの、リビングでやってた時に、まあおかんリビングにいるからちょこちょこ見るじゃん。でなんかその10のストーリーはすごいおかんが気に入ったらしくって、こう続きやんないのとかって言ってきたり、早くやんなよって、私続き見たら気になるんだけどみたいな言ってくれたりとか、やってる時にちょっと後ろで家事しながら一緒に話をしたり、その10のね内容の話をしたりとかしてくれて、俺はねそれもすごい嬉しかったんだよね。で、当時はなんでそれが嬉しかったかとか全然わからなかったんだけど、その、今回のそのコラムを読んだ時に、あ、もしかしたらそういうことなのかなってちょっと思ったの。なんか、自分が興味ある世界に一緒にいてくれるっていう。多分、なんだろう、思春期だからちょっとうっせえなとかって思ってた時もあったと思うんだけど、でもね、嬉しかったんだよね、すごく。な、今はもちろん家出ちゃってるからさ、そういう経験もないから、あれだけど、で、なんで今回これを話そうと思ったかっていうと、まあもちろん俺もね、人よりは反抗期がすごいなかった。うちの母親も言うけど、ほとんどなかったの、反抗期っていうのが。で、なかったけど、でもやっぱぶつかってる時もあったりとか、ね、一番ひどい時はうっせえなとか、早く死ねえよとかって、言ったことはないけど思っちゃう時もあって、やっぱり。すごいなんか、ぶつかっちゃった時とかに。でも、こう32歳になって、まあ、人の親になってね、自分がなって、でいろんな子の相談を受けてる時に、正直お父さんお母さん親御さん側に問題があるよなっていうパターンもたくさんあるね。まあ、もちろん子供側の意見しか聞いてないから、そこは一概に言っちゃいけないのはもちろん前提にはなるんだけど、でも
こうなんつうのかな、問題はあるんだけど、でもみんながなんつうんだろう、もうちょっと心を開いてというか、毛嫌いせずにいた方が いてもいいんじゃないって思うことは結構あって、まあよくドラマとかでもある話だけど、突然ね親が死んでしまってありがとうとかっていう気持ちを伝えらんないまま終わるっていうのもたくさんあるわけ。うちはありがたいことにまだ二人ともね元気に生きてるからそうはないけど、でも俺が初めてありがとうっていう気持ちをちゃんと、産んでくれてありがとうっていう気持ちをちゃんと伝えたのは25だったから遅いと思うの。うん、そうだから、こうなんつうのかな、すごいぶつかっちゃう時とかともあると思うんだけど、今そのそばに親がいることで、これまあ結構保護者の方もね、このダラダラジオ聞いてくださってる方もいらっしゃるんで、ね、生意気ながらぜひ言いたいのは、お子さんが、子供がそばにいてくれることっていうのはすごい当たり前のことじゃなくって、そうだから別にそこに感謝をしろとか、毎日ありがとうとか愛してるよとか伝えて、そういうことじゃないんだけど、なんかもうちょっとこの今一緒にいる時間が貴重だなって思えたら、接せれる態度が変わるんじゃないかなっていうのは思ってます。はい、俺も普段子育てしててさ、怒っちゃうことたくさんあるの、子供に。やっぱイラッと、だからちょっとさ、もうほんとダメな時あるんだわ。そう、あるんだけど、やっぱりすぐ反省して、だって、ね、もしかしたら、なんか事故にあって、うちの子供、自分の子供が死んでしまうかもしんない。ね、自分の奥さんが死んでしまうかもしれない。まあ自分が死んでしまうこともあり得るし。だから、一日一日が終わった時に後悔がないように終わりたいなっていうのはやっぱり思ってるから、だからなんかそういうのを伝えたいなと思ってね、なんかすごくまとまんなくて申し訳ないんだけど、うん、一緒にいれること、まあ、それは家族だけじゃなくて友達とか恋人とかもそうかもしれないけど、うん、一緒にいれること、まあ生きてることって言ったらちょっと大きくなっちゃうけど、当たり前じゃないからさ、うん、っていうのを思います。はい今お父さんお母さんとめっちゃ仲悪くても、それが10年後そうなるかどうかもわからないよ。うん、俺だってめっちゃ仲いいもん今親と。俺大好きでしょ親のこと。でも10年前22か、まあ、22はまだあれかな、15年前ぐらい、高校生とかの時はやっぱそうじゃなかったから、特に父親とはちょっとぶつかってたから、俺が勝手に毛嫌いしてたんだけど、まあそのエピソードまた話すとこから、うん、でもよく育ててくれたと思うからさ、そうそうそうっていう感じです。はい、ごめん長くなって。じゃあ最後ね、業務連絡いきましょう。で今週の予定なんですけど、まず明日がですね、塾のイベント、まあ以前行った塾でのイベントがあったりとか、であの先週、まあ下に関わるけどさ、あの手紙というかメッセージカードかのね応募をしていただいて、まあ明日応募はもう締め切っちゃってるんですけど、で30人選ばせてもらって、これから書きます。今この左前に今レターセットね30枚分あるんですけど、これから書いていきます。でそれを書いたりとか、そのイベントが、塾のイベントも2回あるんで、もうその準備とかがちょっとあってですね、今週来週の動画投稿がもしかしたらちょっと減るかも。特にあの勉強系受験対策の方がですね、顔出しで話すやつはいっぱい相談来てるんで、ちょっといっぱい取りたいもんあるんで、取れたら取っていこうと思うんですけど、そう、受験対策の方が少し、遅くなってしまうかもしれないっていうのがまず1個ですね、予定としては。でその手紙リクエストに関してなんですけど、手紙はですね、あ、そう、まずごめんね、いっぱい喋っちゃって、あの応募いただいた方本当にありがとうございました。で結局は200弱ぐらいです。だから倍率的には6倍か7倍ぐらいかな、6人か7人に1人は書ける感じだと思うんですけど、でこれからもう選ばせてもらってるので、これから書いていきます。ごめんね、まだ1人も書いてなくって。で、30人分全部書いて一気に投函しようと思ってるので、12月の2週目ぐらいまでには、届けれるように、まあ、15日ぐらいか、3週目になっちゃうか、15日ぐらい、その週までには、投函できるようにしますので、で、まあ、当選者に関しては、発送を持って返させてもらいます。まあ、届いたら、ああみたいな感じで思ってもらえたらと思いますので、よろしくお願いします。で、あとリクエストですね。12月末に、質問コーナーとリクエストコーナーもまとめたもの、動画ね、去年みたいなの撮ろうと思ってるんですけど、まずコメント欄とか、あとメールがやっぱり多かったですけど、であとそこの右下に書いてあるツイッターのね、ハッシュタグ、ハイチって誰でツイートしてくださいっていうのを言ったら、結構ね、書いていただいてありがとうございました。なんか、
嬉しかった。あ、YouTuber っぽいみたいな風に思ってましたけど。このリクエストと質問コーナーに関しては、まだネタいっぱい募集してますので、まあ、ハッシュタグつけてツイートしてもらったりとか、この動画のコメント欄でも構いませんので、書いてもらったり、あとはメールで送っていただけたらと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、という感じでなんか、すげえ喋っちゃったけど、今回もね、ここまでご視聴いただきありがとうございました。では、次回が12月の1週目になりますので、おそらく12月のポイントを喋るか、それは顔出しで撮って違う話題を喋るかわかりませんけど、また何かね、喋っていきますので、もしよかったらそっちの方もぜひね、聞いてみてください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。